今日は山の下港ランドにやってきました。イエーイ。かっこいいね。帽子似合ってるよ。かわいいね。はるくん。上登って滑り行く？楽しいね。楽しい。もう一回やりたい。これ無理。頑張った。頑張った。頑張った。で、登れた。ゆうくん上手。やった。はるくんやんちゃだね。似合ってるね、帽子。グリーンマン。おお、やんちゃだ。いけいけいけ。ピース。はるジャンプ。もうすっごい回ってるね。パパもやって。パパ早いよ。やってパパ。はるくんやってる。早いでしょ。うん。ネズミみたいだね。どうだった？楽しかったし、疲れた。疲れたね。一番長い滑り台楽しかったね。じゃあみんなアイス買って食べて帰るか。